何ですか？え、なんで怖い顔してるんですか？あなたの心にいるハート、あなたの心にいるハート、台湾の皆さん、はじめまして。コンパイルハートのバーチャル YouTuber のいるハートです。この度はいるハートをこんな素敵な場所にご招待いただきありがとうございます。いるハートはバーチャル YouTuber として日々歌を歌ったり、ゾウさんのモノマネをしたり、練乳に合う食べ物を探したりしてる、ゲームが大好きなバーチャル YouTuber です。もしね、興味がある人はぜひ Twitter とか YouTube でいるハートって検索してみてください。さて、今回はいるハート in 台湾ということで、台湾といえばいるハートタピオカミルクティー大好きなんです。いや、今ね、日本でタピオカドリンクめちゃくちゃ流行ってますけれどね、いるハートね、もっともっともっと昔からね、タピオカミルクティー大好きなんですよ。まあ、正直ね、タピオカを飲むためだけに台湾に行きたいとも思ってます。そう、なんか最近とかはタピオカミルクティー以外にもなんか黒糖タピオカとかチーズクリームみたいなのかね、いろいろあって、なんかね、毎回何頼もうかなってめちゃくちゃめちゃくちゃ迷ってます。なんかね、もしよかったら Twitter とかでタピオカ以外のね、おすすめの食べ物とか飲み物とかあったら教えてもらえるとすごく嬉しいです。あ、ちなみに辛いものよりは甘いものが好きです。というわけで、バーチャル YouTuber のいるハートでした。あと、この後にね、いるハートのオリジナルソングトワイライトハートも流れるので、ぜひぜひ聴いていってください。台湾の皆さん、大好き。あ、いえ、違う違う違う、違います。ですね、これはいいですね、これはですね、台湾の人がもしよかったらイルハートちゃんどうですかって言ってくれてやったんですよ。いや、別にさ、あれですよ、内緒でやっただけで、闇営業とかそんなさ、君失礼じゃないか。うるせえって、おい。え、何がですか？コンパイルハートのバーチャル YouTuber のイルハートでーす。これの何がおかしいんですか？コンパイルハートのバーチャル YouTuber のいや、別にこれハートでーす。コンパイルハートのバーチャル YouTuber のイルハートで、別にあれですよ、公式とは言ってませんからね。コンパイルハートかっこ非公式かっこ閉じってことですよ。いや、なんだかんだでね、これはね、イルハートは悪くないですよ。いや、もうこうなったらね、ツイッター投票裁判やってやりますよ。どっちが正しいかね、イルハートのみんなに決めてもらおうじゃないですか。望むところですよ。その代わり、私が勝ったらタピオカを飲む会やってもらいますからね。イルハートの皆さん、ツイッターでイルハートが正しいか、ここのクソスタッフが悪いか投票してください。イルハートのみんな、分かってるよね。大好き。イルハート夏休み何してて待って待って、今夏休みの話するんですか？なんか秋の食べ物の話とかしませんでしたけど。なんでそのタイムスリップ的なやつなんですか？いや、夏休みは、なんか生放送とか、なんかの動画で話した記憶もしなくもないんですが、家から出ませんでした。あとなんで、本当にそれしかない。あとね、あれやりました。イルハート、人生初の格ゲー。あれです、プロの人に怒られる、レバーとかガチャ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 、ボタンガチャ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 っていうやつを
やったんですけど、意外と強かったんで、もしかしたらイルハートには格ゲーの才能があるかもしれないなと思った夏でした。以上。